こんにちは、みりんです。今日から九州をドライブして、レトロとロマンに浸りたい、な旅に出ます。今いるのは福岡県の門司港駅。門司港レトロと言われるこのエリアは、明治大正期の建物が数多くあり、レトロ好きにはたまらないスポット。明治時代に開港してから終戦までの間、横浜や神戸と並ぶ日本最大港として近代日本の貿易を支えていました。終戦後石炭の輸出が減ったことで衰退した門司港ですが、このように素敵な観光地として生まれ変わったわけですね。羽橋と船の光景が、ザ・港町で最高。赤レンガの旧税関。アール・ヌーボー・ナエ・タイルがまさにこの時代を印象づけるような大連友好記念館と、レトロ可愛い建物の大渋滞。この旅で暖炉が欲しくなりそうだ。ひときわ豪華なのがこの建物。大正10年築、あのアインシュタインが来日した際に滞在した部屋が復元された旧三井クラブ。港町らしいハンセンステンドグラス。アールデコ調のきらびやかな天井。ちなみにみりんの認識としては、フランス、20世紀前半、幾何学がアールデコ、19世紀末から20世紀初頭、自然モチーフがアールヌーボーという感じ。これらの欧米の芸術性の融合が明治大正期の日本に取り込まれて、融合された美、それこそが大正ロマンだと思っています。みりんの感覚です。こちらがアインシュタイン夫妻の泊まった部屋。そうか、相対性理論って大正期の話なのね。理知的な雰囲気を感じさせる感触系の部屋。文字でバイオリンの披露もしたのか、理系の天才で芸術もできる人ってちょくちょく聞くよね。統一されたブラウンの家具の直線的な感じがいいな。落ち着いた壁紙の線画や色味も、宿泊しただけとはいえ、なんかイメージにマッチする部屋でした。九州を走った歴代の実物車両が見られる、九州鉄道記念館。憧れの蒸気機関車先輩、黒く光る車体がかっこいい。車高めっちゃ高く感じる、これが黒煙上げて走ってるなんてロマンでしかない。展示室も充実しています。車内に入れた。席は畳なのね。近代化といえば鉄道だけではなく、電話、こちらも門司港にある施設、電気通信レトロ館、入場料無料で電気通信の変遷が見られます。遠くの人と話せるなんて大革命だったはず。これは戦後のもの、意外と簡単そうな構造？トトロで見たことある。今や誰もがスマホでやり取りし合えるからこそ、この時代の電話は芸術的に見えます。館内の古い電話同士で会話できます。もはやこの受話器というのも使わなくなりましたね。明治大正期は交換士という職業があって、かかってきた電話を目的の相手につなげる中継の役割をしていたらしい。これも実際に体験できます。開いた。楽しい。モールス信号に挑戦中の旦那。タイミングがずれると意味不明な文字列になってしまい、かなりの慣れが必要そう。おお、おめでとう。レトロな体験が楽しめる穴場スポットでした。盗まれるなら、借金取りの連絡を取りたくなくて発言されました。そうなんだ。門司港から博多への道中訪れた、炭鉱王、伊藤伝右衛門の邸宅。ここはマジで過去一やばい。動画 NG のため静止画でお送りしますが、皆の者、心してかかれ。応接間。いいややばくないですか？格調高い雰囲気を際立たせる腰壁、アールヌーボーなマントルピース、さりげなく植物があしらわれたレンガのような壁模様。差し色になるおしゃれな蓄音機に、英国製ステンドグラス、外観が日本家屋なのにこの部屋があるとは想像つかないですよね。窓の緑が眩しい廊下を進むと、わー、な
で広々とした開放的な空間。ガラス戸のスケールでかくないか？デンエモンの幼少期は貧しくて寺子屋にも行けず、当時軽蔑の対象だった石炭掘りという過酷な肉体労働に従事していたようですが、このハイセンスな大豪邸を見ると、だいぶ成功しましたね。戦争による需要拡大で炭鉱業が爆伸びしたのか、今でいう石油王みたいな感じかしら。足が寒くない畳廊下だ。長い廊下ってだけでワクワクしちゃう。そして一番衝撃を受けたのが、食堂。これぞ大正ロマン、こんだけ和洋が違和感なく融合してることある？ダイニングセットと腰壁と床は洋風だけど、うまーく土壁や和の建具にマッチしてる。実はこの食堂もさっきの応接室も、このスキヤ風の九州初水洗式トイレも、つくしの女王と呼ばれた歌人の妻、アキコの希望で取り入れられたのだとか。3回の結婚をし、大正昭和を情熱的に生きたアキコの人生は波乱万丈そのもの。2階がアキコの部屋で、広大な庭園を見渡せる、女主人にふさわしいお部屋、20代半ばから30代半ばをこの屋敷で過ごしたわけですね。いいなぁ。1代で成り上がった50代の旦那と家を切り盛りする気苦労は計り知れないけれど、幾何学模様の欄間ってモダンでおしゃれ、細かく気を配られたハイセンスな造形が随所に散りばめられていて、まさに贅を尽くすとはこのこと。金に糸目をつけず贅を尽くしたって一生に一度は言ってみたいよな。ということで、凄まじいセンスの豪邸を堪能した後は、博多で洋装体験をしに行きたいと思います。みりんでした。